6番手から進出は3番前方です。そこへ関東勢も乗っていきました。5番の小川一気に前を出るか。5番の小川が3番の前方を抑えます。車引いた4番の伊坂博俊5番手、5番の小川が前に立ちまして、まもなくでしょう。中段に3番の前方北の2人、5番手となった4番の伊坂博俊です。さあ打賞を過ぎて5番の小川が先頭、3番手前方正美が4番伊坂を警戒している。さあ3番の前方が仕掛けの体勢、しかし5番の小川達人にもラストスパートに入って残り1周切りました。5番手から2コーナー手前発進します。4番の伊坂博俊、北勢が強力な牽制を見せていますが、乗り越えてくる4番の伊坂、5番の小川達則、関東勢をまくり切っていった。1番の桜川が追走、6番の内田は追えません。最後方、さあ前は4番の伊坂と1番の桜川、マッチレース。3番手争いは関東勢となりそうか。先頭は1番の桜川に狩るか、4番伊坂か。ゴールに並びました。わずかに1番の桜川雅彦か。